現在橋の付け替え工事をしている岡山市東区朝越の砂川です。橋脚の地盤の強化工事で地下8メートルから吸い上げた泥などを調べたところ、基準値の 5.8 倍の鉛、 2.8 倍のヒ素、 1.1 倍のフッ素が検出されました。いずれも自然由来のもので、泥も地下深くのものであることから、県は環境への悪影響はないとみています。ただこれを受け、泥を再資源化のための施設に持ち込むことができなくなり、最終処分場で埋め立てることになりました。請負業者との契約内容が変わり、処分などにかかる費用がおよそ1億6600万円増えることから、県はあさっての県議会に契約を変更するための議案を提出します。西日本豪雨で被災した砂川の改良復旧工事は国の激突事業に採択され、現在 7.2 キロの区間で川幅を広げるなどしています。